こんにちは、ヒゲジさんです。今日は松前城ほかを紹介します。この松前城は我が国最後に築城された日本式城郭です。松前藩の象徴、松前城をたっぷりご覧ください。何かなと思うと化粧道具と表示があります。たまたま特別記念展もしてましたが、松前城というと弘前城と並んで桜が有名なお城になります。そしてこのお城の周りの松前公園は非常に大きな公園になっています。天神坂、夫婦桜、夫がソメイヨシノの一人で、妻南田の八重になっています。これはやっぱり桜が咲くと非常に綺麗だろうなと思います。この公園の良いところは、桜に必ずこういうような名称がはっきり分かるようにつけてあります。非常に分かりやすいです。皆さんも桜の頃には訪れてみてはいかがでしょうか。こちらが外堀になります。この門の名前を調べたんですが、門の名前がよく分からなかったです。くぐるのは、いい感じです。そして、地図でいうと左の上の方に松前藩屋敷があります。全部で14棟あるんですが、全部回ると大変なので一部を紹介したいと思います。まるで京都の太秦村みたいな時代劇を撮れるような風景です。時代劇の撮影に出てきそうな街並みになってます。全部で14棟あるみたいです。この最初の武家屋敷はやはり武士が住んでるだけなのか、格式が高い部屋の内容になっていました。武家屋敷の中に入ってます。お膳の前に座っているんですけど、こんな感じなんでしょうか。こんなとこ何もないだろうと歩いてたら、こんなもの発見しました。みんなこんなの見るんでしょうか。あとは同じように松前藩屋敷ということで14の建物をこのような形でいろいろ紹介しています。なかなか楽しめる内容にはなってます。14回ると結構時間かかります。また風の音が強くてなかなか大変です。白髪岬の海底の列車の海に聞こえてきて、白髪岬は砂波の列とあります。ここがいわゆる北海道最南端の地になります。41度、東経140度に立っていますとあります。多分風の音がとんでもない。そしてこれが白神山になります。函館近く福島町の横綱千代の山千代の富士
記念館に来ています。これが潮の富士、そしてこちらが潮の山ということになっています。一応弟子鏡で大宝記念館入ったんで、やはり入ってみようと思います。こちらが千代の富士のコーナーになってます。個人的な意見で言いますと、この千代の富士は小さな体で大きな他の関取を倒す本当に偉大な力士だと思います。で、千代の山というのは知らなかったです。見ると昭和24年の横綱らしくて、私の生まれる前なので知らなくて当然なのかもしれません。この場所では夏巡業が行われるみたいで、一般の方がこの座布団、桟敷というんですかね、桟敷から、ここで関取さんの練習を見ることができる場所みたいです。もう少ししたら出てきますが、相撲では心技体ということでよく言われますが、私は心技体何もないかもしれません。そうですね、あるとするならば欲と煩悩の塊みたいなものかもしれません。